20年ぐらい前になるんですけど、学生の時にガソリンスタンドでアルバイトしてたんですけど、このオートマですね、メーターが。オートマですね。はい。車の話、主張、坂戸店のコーナーです。はい、やってまいりました。やってまいりました、ひろきさん。今回はこちらの、見てください。超絶ウルトラスーパーハイパー綺麗なシェイサーを、はい、松さんにね、ぜひお話をお伺いしていきたいなと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いつ頃、ちょうど今年の2月。あ、じゃあまだ購入されたばっかそうですか。あ、まだ半年経ってないかな。半年ぐらいですか。あ、そういうことです。この車を選んだという、はい、この車がいいって思ったきっかけっていうのは、ちなみにどのようなものだったんですか。20年ぐらい前になるんですけど、学生の時にガソリンスタンドでアルバイトしてたんですけど、このもう形というか、リアのテールとか、そこにこう一目惚れして、まあ、かっこいいなと思って、当時やっぱり当時買えないじゃないですか、学生っていう、はいはい、で、まあ人があんだけして、車とかにお金が使えるようになったというところで、ちょうど探してて購入する。中とかいろいろ見させていただいてもいいですか。はいはい。木下さん、さっき僕ちらっと見たんですけど、内装が綺麗ですか。失礼します。顔もすごい綺麗なんですけど、びっくりしたんですよ。新車みたいな内装なんですよ。確かによく超つけましたね。私も見た時に、あ、すごい綺麗だなって思って、即決するぐらい。あ、はい、本当に綺麗だって。だいたいこういうところとかね、割れちゃったりとか、もっとこうシートがへたったりとか。いや、でもマジで綺麗ですね。すごいな。ちょっと座ってみたいな。あ、どうぞ。どうしよう。座ると気づくこと。あ、本当ですか。なんか、おやっていうポイントがあると思うんです。なんか、ここら辺は、はい、すごい綺麗に作ってますけど、あれ、これミッション。ひろきさん、はい、メーター見てみてください。本当だ。オートマですね、メーターが。オートマですね。はい。うん、乗せ替えしてるそうなんですよ。へえ、はい、割と乗せ替えてる方多いですよね。そうですね。やっぱりもうその元々のマニュアルと純正5速っていうのが玉が少ないんで。ああ、これ乗せ替えてそのままいけるもん、はい、ECU もあれですよね、変えないといけない、ね、変わってるっていうふうに、はい、変える必要はあるはずです。ああ、すごい。だからちょうど購入するときに私もそこだけがちょっとネックで、はいはい、まあ職の方に聞いたんですけど、はいはいはい、特段問題ないっていうことだったので、ああ、なるほど。ちなみにいくらこの購入されるじゃないですか、車体を購入して、はいはい、その乾燥する MT にするのにいくらぐらいかかるんですか。ちょっとそこは分かんないですけど、50万以上かかるんですよ、ね。ああ、でも逆に50万とかそこら辺でできる。乾燥したもう状態で買われたってことですよね。あ、そういうことですか。すね、ああ、なるほどなるほど。へえ。すごい、でもカチカチだし、ちゃんと、すごいいいですね、なんか全然へたりがない感じがして、はい、はー、超綺麗です、本当に見れば見るほど。そうな、エンジンとかも見てもいいですか。あ、大丈夫です。おー、めっちゃ綺麗ですね、はい。ラジエーターが変わっているんですね。買った時に、そうですね、はい、ラジエーターとかちょっとタイベルとか、うん、はいはい、その辺はちょっと意識変えてもらいました。おお、めっちゃ綺麗。これって1JZ。 そうです、はい、そうですね、 1JZ のターボ、はい、1JZGTE ってことですかね。はいはいはい。うわ、めっちゃ綺麗だ。なんかもっとこの年式だと全体的にこうホコリかぶってたりとか、落ちない汚れがこうボディについてますけど、はい、全部綺麗になってるじゃないですか。そうですね。もともと比較的綺麗だったので、まあ、ああ、なるほど。ペオになってますね。へ、はい、すごいっすね。この TRD のあれもなんか新品みたいな。それは多分、純正、オプション、純正オプションじゃないと思うんですけど。はいはいはい。なんか普通にこう純正みたいな形で、そうですね。ちなみにこれ何馬力ぐらいですか。280馬力。あ、280馬力規制の時ですね、ちょうど、
って言ってるけどみんな出てるみたいな、もう大体そういうのが往々にしてあった時代の時だけど、さあいいっすね。ちょっとブースタップしたら350とか400とか、ね、余裕で普通の時代でしたよね。へえ、すごい綺麗ですね。ありがとうございます、うん、はい、音も聞きたくないですか。音聞きたいです。音が大きいですね、うん、はい、ぜひ、はい、お願いします。ぜひ、はい、エンジンをかけさせていただきたいと思います。またね、この、ね、昔懐かしのトヨタの音がいいんですよ。失礼してかけさせていただきます、はい。絶ウルトラスーパーハイパー綺麗でしたね。めっちゃ褒めます、はい、まあ、確かにあ、俺個人的にやっぱりあの最後音取ってたんで、あれをこう切って流してもらって、はい、永遠とつながる 1J の音みたいな、はい、ASMR やりたいですね。 ASMR でお願いします。はい、ということでこちらのチェイサーをご紹介させていただきました。ありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。改造車買取専門店、改造車買取本舗、高価査定、カスタムパーツ大歓迎。お手軽スマホ査定なら最短5分、改造車買取本舗で検索。車のことならアヘッドモーターサービス、あなただけのこだわり。車の競技、カスタムチューニング、新中古車の買取販売ならアヘッドモーターサービスへ。車の話番組 YouTube では未公開映像や特別映像を公開しています。チャンネル登録お願いします。